皆さんこんにちは、デサントの宮下正樹と申します。どうぞよろしくお願いします。今回はですね、デサントスキーウェアの 20FW シーズンの商品をご紹介したいと思います。でまずはユニセックスの、スキージャケットですね、スキーウェアの特徴の方をご説明していきたいと思います。まずスキーウェアですので、当然防風性とかそれから防水性に、優れている、ウェアになるわけなんですけども、フードの使用に関しましては、脱着式のフードになってますので、シーンによって、必要ない時には取っていただいても構いませんし、つけっぱなしの状態で滑っていただくのも、問題ないかと思います。それから、両脇のところにはベンチレーションを搭載してます。大きな開口部のベンチレーションを搭載してますので、少し動いてですね、天気のいい日なんかに、蒸れを感じるとか暑さを感じるときはこちらのベンチレーションを開けていただくとか、少し前のファスナーを開けていただくと中のウェアの中が快適に保たれる仕様になっています。それからスキーウェアの特徴の一つにパスケースですね。どうしてもリフトチケットが必要になってきますので、スキー場によっては IC のチップのところがあったりとか、それから紙のチケットのところがあったりすると思うんですけども、こちらは両方入れていただくことができますので、こちらの方にチケットを収納していただいて、必要のない時にはこちらの方にこうしまっていただくことで、すっきりと見せれることが、できるようになっています。スキーウェアの袖口のところはですね、グローブをしてその上からしっかりと覆いかぶせられるような仕様になってますので、もともと間口が広いです。なので、ここにベルクロをつけることによって、グローブに合わせてキュッとこう締め付けると冷気とか雪の侵入を防ぐことができます。でこちらの方も両手で締め付けるような仕様ではなくてですね、グローブをした状態で反対の手でキュッとこう締め付けることによって、簡単に締め付けができるイージーリストアジャスターの機能が搭載されているモデルになります。デサントスキーウェアの特徴の一つに SIO パターンというものがありまして、でこれは前から後ろまでできるだけ縫製の箇所を少なくして、で1枚の生地で立体的な形を作ることによって生地の持っている特性っていうのを損なわずに、かつ縫製箇所を少なくすることによって、水の侵入を防ぐ、効果がありますので、こういった1枚の生地を形に起こすっていうのがデサントスキーウェアの、パターン技術の特徴になってます。でこちらのウェアの方も、そういったパターンで、作られているものになります。はい、スキーウェアですね、ゲレンデに行くとやっぱりたくさんの荷物を持っていくことになるんですけども、当然こうリュックを背負われる方もいらっしゃるんですけども、ウェア自体にもたくさんの、ポケットが搭載されています。両脇前面ですね、それから胸のところにもポケットがありますし、それから内側ですね、ジャケットの内側には、大型のトランクポケット、それから反対側にはメッシュのゴーグルケースが、ついています。パンツに関してはこちらも、スキー用となってまして、特にスキー用それからスノーボード用大きな違いがあるわけではないんですけども、一番の違いはスキーの場合は2本の板を履いてますので、パンツの内側にエッジガードですね、スキーの板でこうパンツの裾を傷つけてしまわないように、そこを防ぐことができるエッジガードがついています。それからウエストの部分に関してはベルクロがついてますので、こちらの方をギュッとこう締め付けていただくと、自分のウエストにしっかりとフィットさせてパンツのずれ落ちとかっていうことを防ぐこともできます。それからスキーの パンツのパターンですね、こちらの方もスキーヤーが立っている時とかそれから滑っている時にできるだけ綺麗な足のラインが作られるように、元のパターンを、起こしているのが特徴になります。はい、スキーウェアの特徴についてなんですけども、生地ですね。でこちらの方は当然こうすごくこう寒い山の上に、行くわけですから、外からのこう冷気とかそれから風の侵入を防ぐ、またはそれから雪とかそれから、多少の雨ですねをやっぱりこうウェアの中に侵入を防ぐという意味で、生地自体に裏にしっかりとラミネートを施しています。でラミネートを施すことによって一番重要なのはやっぱりこう耐水圧、外からの水を防ぐっていうことと中の湿気をしっかりと逃がすっていうことになってきます。でこちらの、ウェアに関しましては耐水圧2万ミリ以上を誇っています。で通常の、一般的によく使われる傘ですと、耐水圧500から1000ぐらいっていうものになってますので、2万ミリっていうとそれと比較すると十分に、高いスペックが、分かっていただけるかなというふうに思います。
こちらのスキーウェアに搭載されてます保温素材はデサントが横断的に冬物衣料で使用しますヒートナビを搭載したモデルになります。でヒートナビの特徴っていうのは、晴れた日だけではなくて曇りの日とか雪が降っている日の、ほぼ全ての光の波長を熱に変えるという特殊なものになってますので、まあ非常にこう雪の上で寒いようなシーンでもウェアの中を快適に暖かくしてくれる機能が備わっています。はい、人気のムーブスポーツのスキーウェアなんですけども、先ほども見ていただきました大きなグラフィックが施されたこちらのフォーウェイストレッチの素材を使ったモデルと、大きくタイポグラフィーのプリントをあしらったこちら 2way の素材になるんですけども、2つのパターンのムーブスポーツを 20FW では展開をしています。ムーブスポーツのロゴをタイポグラフィー柄に落とし込んだプリント柄のジャケットになります。はい、続いてご紹介するこちらのプリントジャケットですが、水面ですね、水の表面をイメージしたグラフィックを落とし込んだ水面柄になります。でこちらの方は、上下ともに同じプリントで合わせていただくのもいいですし、それから下の方無地のパンツで合わせていただくようなコーディネートもできる、仕様になっています。こちらのプリントジャケットもデザインは、前横後ろと、プリント柄を施した、ものとなっています。合わせるパンツに関しましては、ジャケット同様の柄を合わせていただくのもいいですし、このように無地のパンツを合わせていただいて、着こなしていただくのも、いいかと思います。はい、こちらのジャケットは非常にこうシンプルでクリーンなこうデザインの、スキージャケットになります。で肩周りのこの黒い部分に、すごくフットタッチな 4way ストレッチの素材を使ってますので、非常にこう運動性もいいですし、それから、首周りからフードにかけてなんですけども、こちらはフード取り外しにならない、フーディータイプになってますので、少しこうファッショナブルな、襟周りの仕様になっています。ブロックの切り返しで、シンプルなデザインに仕上げた、ジャケットになります。フードは、かぶっていただきますとこのような形で、しっかりと顔を覆っていただくことができる仕様になっています。パンツのサイズに関しては横から見たときにちょうどかかとが隠れるぐらいのサイズが、良いかと思います。正面から見たときもですね、このように足首が隠れるぐらいのサイズ感になります。サスペンダーはサイズ調整が2段階でできるようになっていますので、サイズに合わせてつける位置を調整していただくことができます。続いてレディースウェアのご紹介になります。でこちらのジャケットですね、 DWW9JK81M のムーブスポーツのロゴを大きくあしらったモデルになります。カラーに関してもメンズとは違いまして、女性らしいデザインに落とし込んでいます。続いてはプリント柄のジャケットになります。こちらも前面から後ろまでですね、同じ柄を施したプリントジャケットに、今回はですね、無地のパンツを合わせてみました。柄のデザインはこのような柄になっています。で続いてもう一柄のプリントジャケットになります。でこちらの方は、先ほどとは違う、プリント柄になるんですけども、上下の合わせですね、同じ柄をジャケットとパンツで合わせてみました。でこちらのジャケットはブロックの切り替えを基調としたシンプルなデザインに仕上げていますので、長く着用していただいても、飽きのこないデザインとなっています。